我が敵を討て。お兄ちゃん。荒ぶる闘気舞い吹雪け。帝国の部を大陸に示さねばならん。
我が敵を討て。我が敵を討て。の剣となる。やるわね。俺の剣を受けろ。傷を癒したまえ。
ニアがやられた。ソニア、ごめんね。何を言ってそうね。奴がソニアを闇に引き込まなければ。ボーゼル、貴様。締めっぽいね。まあ、いつまでも。あ、ちょっと。お前は強いよ。俺では、あの日、目的、カダスのいて、セビリアのどんな逆、それも、アバよ。行ってくるぜ。どうだいエルヴィン、オイラのこと見直した？やろう。ソニアが。ソニア、ごめんね。何を言っているんだ。奴がソニアを闇に引き込まなければ。ボーゼル。締め。まあ、いつも。お前は、アバよ。行ってくるぜ。やったー、オイラが一番だ。魔族と人間の間に生まれた少女ソニアは閉ざされた心が癒されることもないの。